朝鮮、朝鮮民主主義人民共和国のホン・オクソンです。気合十分の草壁、地元が福岡ということで船でこの釜山に応援に訪れた人たちもたくさんいます。さあ5分間金メダルを目指して草壁の決勝始まりました。山口さん、この相手に対して警戒することは何ですか？そうですね、担ぎ技が得意ですので、相手、組んだ時にですね、前に押してくれる、はい、まあ、大外刈りですね、はいはい、今みたいに前に引きたいですね。北朝鮮のホン・オクソンが対戦相手になりました。組んだら少し前に落とるような形で組んでいればまず背負い投げを食うこともなります。それとまず割合にしっかり持って、はい、早く組んでしまいたいですね。背負い投げに来るケースが目立ちます。こうやって山口さんの指摘にもあった前へ引く動作、はい、2回目こうしていればまず背負い投げをがかかる可能性はないですね。とにかく闘志が顔に今日は溢れています。草壁、はい、この引き手を先に持つのいいですよ。この後早く釣り手を持ちたい。シドニーあるいはミュンヘン、世界選手権やオリンピックを重ねることによって一回り大きくなったと吉村ヘッドコーチも話します。さあ右を持ちたい。そうですね、まあ、今日はですね、ただ大外刈りだけじゃなくてですね、背負い投げ、そうです、担ぎ技もよく出てますんでね、袖釣り込み腰やですね、はい、大車のように上げて落とすような技も決まっています、はい、そうですね。あ、まず本奥手両者ですね、はい、ちょっと袖を絞り合いましたね、はい、ですからなるべくああやって絞り合わずに2本組んでしまいたいです。ここの処理を早くですね。ちょっと釣り手側右手の方を相手に抑えられています。草壁右手が使えません、はい、試合が始まって1分15秒あっとここで、あ、お互いですね、またね、そうですね、草壁の方は手を離してたように見えましたけどね、片側で持ったという感じではなかったですがね、はい、両者注意になりました、はい、そうですね、この動きからですね、早い時間で反則のポイントが重なりますと試合展開にも大きな影響があります。もう一つきますとかなり、まあ、取られた方、警告を取られた方は追い込まれます。そうですね、お外刈りに行って粘り強く背中をつけることはできませんが、ね、尻餅で効果を取りました、はい、さあ草壁がまずお互いに注意、反則でポイントが重なった後に効果ですけれどもポイントを取りました、はい、ポイントリードの形を作りました、はい、引き手を取るの早いんですけれどもその後の釣り手ですね、左は取れるんです。しかしこの右を徹底して切らせてきます。はい、 ここですね、はい、これを今のように回しながら大外刈りあるいは内股という技で攻めたいところです。回しながら、ながらの大外は今日1回決まっています、はい、分かっていますので本奥村もなかなか草壁のこの右は持たせてくれません、はい、しかし本奥村もあまりこれが重なりますとまた反則を受ける恐れがあります、はい、相手は一本も技をかけてないと思いますね。お互いに反則が注意まで来ています、はい、次にもらいますともう警告、反則負け寸前までいきます、はい、もう一つ追い込みたいですね、相手かけてませんからね、もう一つ追い込めば反則が来そうな感じですけれども、これで釣り手を狙って追い込んでいきたい草壁、小さくならずにそう踏み込んで潰れました、はい、小さくなっちゃダメですね。去年ミュンヘンの世界選手権で草壁銅メダルという結果だったけれども、まあ、優勝まで届かなかった、自分の限界ではないかと悩んだこともありました。そこから自分なりの対処法を発見してもう一度立ち上がってきました。また調子を取り戻して来年の世界選手権、再来年のアテネオリンピックを目指す草壁キエ、そのステップにしたいアジア大会、残りが間もなく2分、飛び込んでいきます、背負いましたね、草壁が踏み込んだところに捨て身気味の背負い投げがきました、残り2分をちょっと切ったところですが、山口さんどうでしょうか。そうですね、危なげはないんですね、相手の技に乗っかるシーンは一度もありません、はい、ただ今流れが来ている時に決めてしまいたいですよね。なるほど、はい、こういうふうにですね、相手に隙を見せてはいけないんですね、まあ、ポイントの差のまま行こうとしますと効果一つ分ですからね、差はないわけですね、ほとんどね、もし反則が来たらもう大逆転ですから、ですからここで待たずにいい時に攻めなくちゃいけないです。そうですね、間を取りすぎて逆に草壁の方に先に反則が来るようなことになりますと大ピンチになります、はい、攻める姿勢を失ってはいけません。1分半です、こういうところですね、流れはもう掴んでいます、あとはしっかりポイントを重ねて勝利を引き寄せたい草壁、攻めたいですね。本奥村の方は技が出ません、もうしっかり持つこともできません、
草壁の組手を嫌っているだけです。立った方がいいと思いますね。待てがかかりました。1分6秒。今の攻めでいいと思うんですね。それで相手が慌てて出てきたところを担ぎに行く、回して大外に行くという、相手を少し慌てさせるっていうのはいいと思いますね。北朝鮮のフォン・ゴクソンの方はちょっとまあこちらも打つ手がないといった感じ で、 ですね、はい、何もできませんよね、はい。しかし決勝戦ですからね、やっぱり勝ちを確実にするためにはですね、もう一つポイント欲しいです。リードは効果一つ分です。しかもお互いに反則を受けて注意まで来ています。油断は禁物。大内が右に右足を出す、捨て身の背負い投げ、これを食ってはいけない、乗ってはいけない。両足をしっかり畳につけて草壁、袖を絞り合うのは良くないですね。それで最初の反則が来ましたよ ね、はい、そうですね。どうでしょうか、帯を締め直すようにという主審の指示。33秒、非常に微妙な時間帯です。ここ守ろうと思っちゃダメですね。最後まで攻め切ってもらいたいですね。もう反則を受けたら致命的なこのポイントを失うことになります、はい、攻めなくてはいけない草壁キエ、お互いにもう攻めしかないんですね。足は前に出ています。うんと、もろ手がり、下見てきた、腹前だ、逃れた、床、それはちょっと逆転になりました。今の有効はちょっと考えられないですね。草壁逆転を許しました。今の有効は考えられませんね。これはちょっと考えられません。足を引いて腹ばいに落ちたように見えた、はい、完全に効果もなかったかな、はい、というような。またもろ手がってきた、足で落ちた、技あり、気落ちしてしまった草壁、ここで時計がゼロ、ね、試合が終わっています。気持ちがやや不運な判定もあって草壁敗れました。金メダルならず。北朝鮮のホン・オクソンが金メダル、草壁キエは銀メダルという結果に終わりました。もろ手狩りうまく守ったかに見えたんですが、はい、逆転のポイントになって最後はちょっと気落ちしたところ、さらにポイントを取られました、はい。